が終わりましたところでない方の方をご利用ください。内容を見まして少し続いている動作物ご利用ください。また、7時をいたします。1番線ドアが閉まります。ご注意ください。東海道新下り東電は3番線から湘南新宿ラインから参ります普通列車平塚行きです。先頭列車は少々遅れましたため、平塚行き少々遅れております。なお平塚行きは長い15両編成で参ります。藤沢、辻堂、茅ヶ崎、平塚の順に縦駅に停まります。本日17分発大都特急熱海行きは上野市で異常な音を感じましたため、現在17分ほど遅れて川崎横浜間走行中です。藤沢、辻堂、茅ヶ崎、平塚ご利用のお客様、次に参ります普通列車平塚行きをご利用ください。
長い15両限定で運転をいたします。藤沢辻堂茅ヶ崎平塚ご利用のお客様到着いたします。普通列車平塚行きをご利用。JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。今度の2番線の列車は16時25分発上野東京ライン高崎線直通普通鴨原行きです。Thank you for riding with JR East. The next departure from track number 2 will be the 4:25 p.m. local train bound for Kagohara via the Ueno Tokyo Line through service to the お待たせいたしました。まもなく3番線には普通列車平塚行き長い15両で参ります。足元の緑色の上野近鉄乗車口でお待ちください。グリーン車は足元元の数字5番と6番でお待ちください。5分以内の遅れで足元の緑色の15号乗車口でお待ちください。グリーン車は足元の数字5番と6番でお待ちください。お待たせいたしました。3番線ご注意ください。普通列車平塚行き長い15両限定で参ります。本日17分ほど快速企業とみ行きは上野近鉄乗車を感じましたため17分ほど遅れております。3番線お下がりください。平塚行きです。藤沢辻堂茅ヶ崎終点平塚の順に各駅に停まります。平塚までの各駅ご利用のお客様到着の平塚行きをご利用ください。この後の列車は短い10両限定となります。平塚までご利用のお客様は到着いたしました普通列車をご利用ください。この後の列車は10両限定で遅れてまいります。列車少々遅れまして今目当ていたしました。横須賀線鎌倉武士方面からは8番線、根岸線、城南モノレールが始まってください。この後の列車は10両限定で遅れてまいります。平塚までご利用のお客様到着しました列車はなるべくご利用ください。藤沢辻堂茅ヶ崎平塚までご利用のお客様到着しました列車をご利用ください。上野東京ライン高崎線直通普通鴨原行きが参ります。平塚行き移動します。危ないですが黄色い点字ブロックまでお下がりください。Your attention please. The local train bound こ for の後の下りの方面は3番線遅れておりました17分発と大阪口はもう15分ほど遅れましたので本日紹介の途中上野付近で異常な音を感じました。現在19分遅れです。横浜のご注意ください。このままの遅れで参りますと到着は
35分前後の到着を見込んでおります。なお、本日遅れのため快速各急は東海道線内すべての駅停車をいたします。辻堂、大磯二宮、鴨宮の4駅も停車をいたします。なお、短い10両編成での到着です。次際より1号車からエレベーターに10号車の間でお待ちください。多くの特典には止まりませんのでご注意ください。本日快速各急熱海行きは終点熱海まで全ての駅各駅に停まります。